少しおじさくなった NHK 記者、佐藤美和さんのお母様でございます、それではお話を伺いたいと思います、佐藤さんよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。若い皆さん、これから日本を背負っていく皆さん、あちこちに生きてた頃の佐渡美和がいると思うと、私は感無量になって、手元の原稿を間違いのないようこれから読ませていただきます。かけがえのない我が子を過労死で亡くした母親の心からの悲痛な叫びにしばし耳を傾けてください。そして皆さん生き抜いてください。佐渡美和の母、佐渡恵美子でございます。昨年10月に報道記者をしておりました。佐渡美和の過労死の事実が公表されました。最愛の娘を失い、二度と心から笑えることもなくなり、悲しみと苦しみから抜け出せないまま、ただ美和の過労死の事実をきちんと世の中に伝えたいとの思いでここに立っております。美和の急死の連絡を、当時主人が仕事で駐在していたブラジルのサンパウロで受けました。完全帰国を前に現地の方々に挨拶回りをしていたところ、主人の携帯に突然美和の会社の上司の方から美和さんが自宅で亡くなられたと連絡が入りました。状況も真も皆目分からず、反響欄になった私は主人に引きずられるようにして、その日の最短便に乗り、2日後に帰国し、死後4日目の変わり果てた娘に対面しました。ほんの1週間前には現地のテレビニュースで、以上選挙報道でしたという美和の最後の姿、声が脳裏に焼き付いています。夏場で遺体の損傷も激しいため、翌々日に葬儀を出し、膨れ上がった遺体の左指に婚約者によって急遽サイズを大きくした結婚指輪をはめてもらい、私はとっさに娘の髪を指さし、癒やすと大きくした声を出し、荼毘に付しました。私は放心状態のまま家にこもり、娘の遺骨を抱きながら毎日毎日娘の後を追って死ぬことばかり考えていました。人生の道半ばに達することもなく生を絶たれた美和の無念さ、悔しさを思うと哀れでなりません。自分の親たちの看取りは淡々と最後までやれたのに、なぜ最愛の娘を守ることができなかったのかという深い後悔の念に苛まれ、自分を責め、今もなお深い喪失感にもがき苦しんでおります。美和の死はあまりに突然でした。異常な猛暑日が続く炎天下2ヶ月にわたる東京都議選、参議院選と立て続けに大型選挙があり、美和は記者としてこの取材報道に駆け回っていましたが、選挙戦が終わった直後にひっそりと亡くなり、連絡がつかず心配して駆けつけた婚約者によって発見されました。手には携帯電話を握っていました。勤務記録表を見たとき、私たちは泣きました。こんな無茶な働き方をしていたのかと。都内各地での候補者や政党の取材、演説への同行、出口調査や街頭調査、局内では夜中の票読み会議や形勢展望会議、選挙情勢についてのテレビ報道やテレビ出演、当確判定業務などに奔走し、土曜も日曜もなく連日深夜まで働いており、異常な勤務状況でした。まともに睡眠をとっていませんでした。私たちが調べた結果、亡くなる直前の
時間外労働時間、1ヶ月の時間外労働時間は209時間、その前の月は188時間でした。当時記者にとって選挙取材は本来の記者の担当業務に加え、新たに発生する臨時の、しかも待ったなしの集中業務です。後で聞いた話や残された美和のノートから、テレビ出演、テレビ報道を含め、同じ職場の他のベテラン男性記者たちに比べて明らかに美和への仕事量は多かったとも聞きました。職場で一番若く女性の美和が犠牲になりました。ベテランの記者3名はそれぞれ自民、民主、公明の主要3党を担当し、美和はそれ以外の政党全てを担当していました。当時職場では何時間働いても同じ扱いでした。上司は死後、記者は時間管理ではなく裁量労働で個人事業主のようなものと何度も言いました。労働時間を自己管理できずに死んでいった美和が悪かったように聞こえました。社員の労働時間の管理は上司の責任であり、組織としても社員の労働時間を適正に把握する義務があり、ルールがあったはずです。200時間を超える時間外労働が野放しとなり、美和は過労死に至りました。制度を乱用した労務管理の怠慢による明らかな人災です。会社は美和の過労死については誰も責任を取ることもなく、事実を4年間社員にすらひたすら伏せてきましたが、今回公表にあたり私たちと話し合う中で、過労死は労災認定されたが自分たちは法律違反はしていないという考えでした。過労死そのものが法の精神に反することは明白であり、会社が過労死に対して本当に反省しているのか疑問に思っています。私たちは美和は今後会社が進める一連の働き方改革の一柱になったと思い、過労死の再発防止と改革の推進を見つめていきたいと思っています。美和が亡くなった後、会社から娘に対して都議選と参議院選での正確迅速な当確を打ち出したことにより、選挙報道の成果を高めたとして報道局長特賞が届きました。災害や事件で一刻の猶予もならぬ人の生死に関わるような取材活動に奔走した結果なら、ともかく選挙の当確を一刻一秒早く打ち出すために、娘が200時間を超える時間外労働まで繰り返し命を落としたかと思うと、私は込み上げてくる怒りを抑えることができません。美和は一橋大学に在学中から報道の世界に関心を持ち、学生によるラジオ局に携わっていました。卒業後希望通り報道記者として入社し、夜打ち朝がけのハードな生活にも弱音を吐かず、周囲にも優しく接しながら鹿児島、東京と一歩一歩キャリアを積み上げていきました。会社を愛し、報道記者という仕事に誇りと愛情を持っていました。7月末には横浜に移動し、県庁キャップとして勤務し、9月には結婚とこれからの予定もびっしりでした。生きる気満々でした。しかし体は正直で、檻のように疲労がたまり悲鳴を上げていたんでしょう。半身不随でもいい、植物人間でもいい、ただただ
生きてさえいてほしかったです。1秒で着脱可能な母親にとって過労死で我が子に先立たれるのは自分の体をもぎ取られる以上の世の中のあらゆる苦しみの中で一番の地獄です。たった一度しかない自分の人生を楽しむために美和も働いていたはずです。一生懸命働いた挙句未来を失ってしまいました。どんな仕事でも職場でも辛いことや苦しいことはたくさん出てきますが、責任感やプライドがあれば無理をしがちです。我を忘れて仕事に没頭する時もあるかと思いますが、人の体は正直です。疲労がたまれば悲鳴を上げます。働く皆さん、時々立ち止まって自分の体の生の声に耳を澄ませてください。生きることができなかった庭の分をあなたが代わりに生きてやってください。娘はかけがえのない宝、生きる希望、夢、そして支えでした。庭の匂い、庭の体の温かさを私はこれからも忘れることはありません。私たちと同じ苦しみを背負う人が今後二度と現れることのないよう、働く人の命と健康を守っていただけるような法律を作っていただきたいと切に願っております。最後になりました。これが私のかけがえのない娘でございます。娘は笑ってます。娘の写真の裏には遺髪が入ってます。どうぞ佐渡美和の分まで皆さんどうぞ生き抜いてください。お願いいたします。ご清聴ありがとうございました。